はいどうもポゼドンです。では今回は絶対絶命都市4のね、VR モードの方がついにね解禁されましたんで、何やらこれステージ1って書いてあるんですが、どうもステージ制なんかな。いくつかあって、ひとまずまあ一つ目のね、この最初に本編であったコンビニのある街、あそこを VR モードで、体験できるようになったっぽいんでね、今回ちょっとねこれをやっていこうかと思います。VR モード操作ガイド、移動とかは違うんか。 R1 移動の開始停止、移動方向の決定が丸で×で戻る、移動速度の上昇が四角で、 L1 で、あ、 L1 も R1 と一緒やね。移動の開始停止で、十字キーでステッカー取得状況の表示切り替え、VR モード遊び方のコツ、進めるにはマップ上に隠された選択肢を見つけることが鍵です。選択肢には移動と調査の2種類があり、移動はキー操作でそのポイントから特定の方向に進むことができます。自分の信じる道を選び、うまく危険を回避しながらゴールを目指しましょう。ステッカーを集めてアイテムと交換しよう。VR モードではマップの各地にタイトルを模したステッカーが配置されています。集めたステッカーはポイントに還元され、ゲーム本編で限定のアイテムと交換することができます。すべて集めるとボーナスポイントも得られます。なるほど。うわ急に始まった。すげえ。いやほんまね、あの街におる感じやね。映像的にはめちゃめちゃ綺麗わけではないけど、なんかそこまで荒さは感じひんかな。下に降りる。酔い対策のためにこれあれかな、ワープ式の移動かもしれへんね。あ、で L1、R1 押すとこうやってゆっくり自動的にね歩き始めてくれて、ああこうどっから進むかとかも自分で決めれるんやね。右側から進む。うん、これぐらいの速度やとね、多分誰でも酔わずにプレイできるんじゃないかな。車とかはねある程度綺麗けど、なんやろこの瓦礫的なものがちょっと遠目から見るとぼやけてる感じ。うやばいやばい怖いってこれ。たうおおほらほら怖っ。で交差点のビルを調べる。あ、いろいろこう歩けるわけね、自由にね。なるほど。結構このなんやろ、前がねぼやけてる感じやな。近づくとくっきりなってくるけど、遠目で見るとちょっとぼやけてるっていうところが多いかな。やばいってやばいって、これ嘘やろ死ぬってどうなった、死んだ。こういうね、瓦礫のちょっと奥とかも、なんかぐちゃぐちゃっとなって、若干荒さは目立つけどね、机が落ちている。あ、この中にも入れるんか。あっちもね、落ちた看板を調べるとか。とりあえず中に入ってみよう。これあれね、本編で行ったとこのビルの中にね、左から攻める。ステッカーなんかあるんかな。また崩れてきそうやな。うわいびっくりしたもうやめてほんま。うわ怖。いやでもほんまに震災が来たらこんな感じなんかな。ビルの中を見ていく。怖い怖い、ちょっと待ってよ。ホラーゲームより怖いわ、これ。トイレの中に入る。急に崩れてくるもんな。だから、ほんまに震災にあった人の気持ちってこんな感じなんかな。いつ崩れてくるかわからんとかね、もう。
ちょっとしたことでガタンってくるやろな。一番やっぱこの、なんやろ、上が怖いな、ほんまね。自分の顔をめがけて落ちてくるとか。で、ここ来たけど、なんもないんか。どうする？戻る。トイレを出る。ああ、ここね、ちょうど、ストーリー進めていって、で、まあ、第1回目の放送で終わったとこやね。ここまで来て、この、抜けたところで終わったやったね。こういうなんか、電線も怖いな。顔に当たりそうで。VR ならではというか。そうそう、ここから出て、ちょうど終わったよね。まだいけるんか。まだいけそうやな。崩れるんちゃうな、これ、上がったら。めっちゃ怖い。ビルの上を進む。うん、ここら辺はなんか大丈夫そうやけどね。これが崩れてきそうやな。めちゃめちゃパトカーとかのサイレンの音しとうし。窓からビルの中を覗く。飛び降りる。お？下を確認する。飛び降りていく。さらに下を確認する。飛び降りる。結構降りてきたんじゃないか？行き止まり。これ完全に横向いとるよね、ビルが。ここ抜けてドーンとかやめてよ。怖い怖い。あ、脱出しよう。あ、これでステージクリアと。ね、こんな感じなんやね。まあ、VR モードは、要は、危ないとこから脱出するのが目的かな。で、その道中にちょっと今回はね、ステッカーの方見つけられませんでしたがね、そういうステッカーとか、アイテムが落ちてるっていう感じやね。ということで、まあ、ステージ、今後もね、2、3と、そのうち本編の方を進めていけば、出てくるっぽいんでね、また、出てきたら、随時ね、こちらの方もやっていって、で、ステッカーの方もね、また集めていこうかと思います。ということで、ひとまずはね、VR モードの方、これで終わりたいと思います。では、またねー。